今日はマイルドスピードメンバーがここに現れるという情報が入った。そいつをここで止めて取り調べを行う。あそこにいるぞ。持ってないからエンジンを切れ。ボックスだ。この車は取り調べをさせてもらう。まあ見たところタイヤはグラントレック MT2、 ウインチはスミッティビルド。ここ見てくれ。ボンネットは FRP。 軽そうだ。開けてもいいですか。はい。軽いぞ。すいません、ずいぶんいじってる。電動ファン、エアクリーナー、ブローフバルブ。これはタービンは何が入ってるんですか。 HT07。 その特性は。わからない。本人はとにかくすごいタービンだ。この辺見てくれ、はい、これはすごい。これはなんだこのクリアな。これは何でしょう。これはまたこだわりがあって、なんかパーツを購入してつけたんですか。この車を、はい、前持ってた人が、はい、あ、へえ。あ、じゃあ前持ってた方もこだわりがあってこれを変えたわけですね。購入、さらに購入して変えた場所とかはあるんですけど、パーツアームロック、アームロックか。どう、アームロックこれですか。あ、この中のデフの中の、電動でデフロックするやつ。はあ、そうですよね。いや、エアーで。エアーで。これホイールはどこですか。ホイールは梅なのかな。ヤフオクの安いブラッドレーのバットモンみたいな。ブラッドレーっぽいやつだ。このガラスがやっぱり珍しいな。そうですね、なんか色の反射もなんか変わってますね。これをちょっと説明してくれますか。カメレオンフィルムとか色が変わる。7色、光の加減で。これはバンカットですね。もともとここまであったものを切っている。切ってこれをつけた。これはトライアルトップ。トライアルトップ。確かにこの形は美しい。互いのテールランプ、マフラーも入っている。ワイドシャックルが入っている。リーフは、リーフも分かんない。リーフも分からない。リアはデバイスは何が入ってる。 LSD、 フロントエアロッカー、リア LSD。 これマイルドスピードってことか。ザク、ザク、ガンダムのザクだ。ジムニーには関係ない。中もすごいぞ。鍵は開いてない。こっちだ。これはシートは備え付けのじゃないですよね。ハンハン GTR。 GTR のシート。ホールド性が良さそうだ。あれにつけたわけですね。おそらくダイソーだろう。そしてこのシフトレバーですか。これも特徴的なものがついてますけれど、ビッグシフトで22ミッション。ミッションが22ということは、ハイギアの時は速い。タイヤがでくって回らない。ちなみにトランスファーは
トレイルギア。トルボはどこのですか。いや、不明。不明ばかりじゃねえか。今のすごいジムニーの走ってる姿を撮らせてもらう。捜査開始だ。閉めたろうが。OK。 無理しないように。後輪のサスペンションっていうんですか、あれだ。すごく後輪が動きますね。足回りのセッティングがいいのだろう。彼の車にしてみればこんな道はアスファルトを走っているようなものだろう。あまり遠くに行くと映らないぞ。いやー、これ見てください。すごい斜面で映像です。